この AI は、あなたの顔の特徴から将来の姿を正確にモニターに表示する装置です。未来の顔か、ちょっと興味あるな。では、まず3年後です。モニターには、ほとんど変わらない男の姿が映った。ほとんど変わらないな。まあ、こんなものか。次は5年後です。少しだけ目尻が下がり、疲れの色が増えていた。確かに、年取ってるな。では、10年後を表示します。モニターが一瞬だけ光り、真っ黒になった。故障を？いえ、正常です。どういう意味？研究員は淡々と言った。この装置は、存在しない未来は表示できません。存在しない？つまり、あなたは10年後に、未来を、持っていない、という結果です。待ってくれ。それって。そういうことです。